はい、こんにちは、タッシーです。今日は撮影でもねお世話になってる先輩のグッさんにですねキャンプに連れて行けと言われまして、今日はキャンプに行ってきます。で、新しいね新しいテントが大きいやつがね届いたんで、ちょっと今日はそれを使ってみようと思います。今日の場所が鳥取県とね岡山県の間にある蒜山高原ですねのキャンプ場に行く予定です。ただご覧の通り夕方のね6時頃まで雨予報です。なので、雨キャンプになる予定です。ちょっとね途中で雨降ってきたことあるんですけど、初っ端から雨っていうのは初めてなので、ちょっと気合を入れて行ってみようと思います。雨っていうことでね結構荷物が増えちゃって、積載がねこんな感じにもうパンパンになってます。もうちょっとだけね荷物もあって、あとはグッサンの車に積んでもらおうかなと思っています。でここからね100均に行ってちょっと細かいもん買って、夜のねご飯の食材を買って、キャンプ場に向かいたいと思います。ここからはね高速に乗って1時間かからないぐらいで、到着すると思います。じゃあ行ってきます。はい、ということで、キャンプ場に到着しました。まだねちょっとパラパラ降ってるんですが、こんな感じでね天気が良かったらすごいいいロケーションなんでしょうが、今日はここでキャンプをしようと思います。はい、ということで、着いてだいぶちょっと時間経ってるんですけど、さっきまで雨降ってて、今やっとちょっと雨が落ち着いてきたところです。で、設営してちょっとね焚き火しながらお酒飲んだりしてます。これがね新幕の新しい2020年版のサーカス TC ビッグです。ちょっと頑張って貼ったんですけど、まだ初貼りなんでうまくピーンとは貼れてません。で TC タープですねの下で、焚き火をしてます。ちょっともうとにかく寒くてストーブもね焚いてます。じゃあちょっとテントの中を見てみましょうか。はい、テントの中はこんな感じになってます。コットを左右に持ってきて、ここはねちょっとお座敷を作ってみました。天井からねルーメナ2をつけてます。かなり広いです。男2人で余裕で過ごせるような広さです。
というわけで、テントの中に戻ってきました。現在温度が外が 6.7 度、中が 12.2 度です。一応豊臣のレインボーストーブとアラジンガスストーブで、アラジンガスストーブはね弱でやってます。テントの中めっちゃ暖かいです。ここから、晩ご飯の準備をしていこうと思います。今夜はプチッと鍋です。熱心でご飯を炊きました。ただいまの気温は外が 5.4 度、中が 17.9 度です。じゃあ晩ご飯をいただきます。さっき猫がねゴミを漁ろうとしてたんで中に持って入りました。はい、おはようございます。朝です。今ね8時半ぐらいですね。で、朝起きてからストーブつけたんで外気温がね5度です。で、中が 19.3 度です。3度ぐらいまでね下がりましたね。先輩はもうすでに焚き火を始めています。袋はね南賀の900を使っているんですが、ちょっと寒かったかなということで、もうちょっと楽しんだら片付けを始めて帰ろうと思います。じゃあコーヒー飲みます。とりあえず家に戻ってきて庭に貼って干してます。それでですね、ポリコットンの
膜なので、カビが生えやすいです。今朝もねちょっと朝露というか結露がすごかったし、昨日雨に打たれてて若干まだ湿ってるんで、このお風呂のねカビ取り燻煙剤を中にやっとくといいというふうに聞いたので、これやってからしまっていこうと思います。